はい、こんにちは。日本改革トークツアーです。僕平昌様、ご支援ありがとうございました。何度もご支援いただき誠に恐縮であります。ありがたく頂戴して政治活動資金させていただきたいと思います。12月9日拉致被害者署名活動メール党員の皆様お手伝いください。12月29日、忘年会、メール党員の皆様ご応募ください。メール党員のご登録は動画説明欄もっと見るをクリックしてそちらからお願いいたします。メール党員さん大募集中であります。よろしくお願いします。11月の北海道、とあるレンタカー屋さんのレンタカーの事故の7割が外国人によるものだった。標識がわからないとかほざいてるみたいであります。だったら運転すんなよなーって。あとですね、事故の感覚が日本人と違うっていうね、ちょっとぶつけちゃったのちょっとがちょっとじゃないんだって。すごいね、車走れねえぐらいぶつけてもちょっとぶつけたって言うんだって。そういえばあれですね、外国でミラーガムテープで止めて走ってまあ平気なんだろうな。感覚がちょっと日本人と違うんですわね。世論です。冬の北海道なんて日本人でも難しいのに、バカ外国人が分かんないふりしてるだけ。標識のせいにするな。標識がわからないとか論外。各国の免許が日本で通用するというのがそもそもおかしい。貸さないと差別って言うしな。貸さないのが最善。バスやタクシー使えよ。そうだよ、そうしろよ。観光客は住んでるならまだね、ちゃんとね、保険入って道も慣れて、観光客が車借りんなよっていう話なんですね。標識わかんないようなやつに運転させて日本人が引かれたらどうすんだって話ですよ。保証で揉めてるうちにですね、踏み倒して帰国されちゃったらどうすんだって。引かれ損、川口のクルド解体屋の化石祭トラック同様にですね、帰国で逃げる恐れある外国人の運転の事故対策必要ですよね。保証済むまで拘束し帰国させない法律作るとか、まあバカ地味じゃ無理なんですけど、揉めてる間は、係争中は、パスポートの効力停止してもらうとか、そういう法律作るとか、しないといけないんじゃないのこれ。外国人相手のレンタカー屋さんは、貸さないのが最善ですけど、まあ、人権屋の謎の支援団体が現れて差別って騒ぐかもしんないな。それじゃ商売にならない。うちは外国人相手に儲けてんだって言うんだったら、まあ、自業自得ですよ。車両保険をがっちりかけてですね、保険料、料金、上乗せして自衛しなさいと。あと日本人引かれて、何にも外国人帰っちゃったのっていうの許せねえから、そんな事態はやっぱ法改正必要ですよね。保証しないうちは帰国させないようにパスポートの効力停止で使わせねえようにするとかね。本国から送金してもらわないと帰れないようにするとかね。あとはがっちり保険、任意保険義務付けるであるとか、外国人は強制保険は強制保険ですけど、ありますけれども、それじゃ額足りない場合が往々にしてありますから、外国人は任意保険がっちりかけて、対人無制限はかけてもらってっていうのを義務化したら保険業界もいいんじゃないのこれ。応援しようってなんじゃないの。C カズオ69歳、共産党委員長引退確実。後継は田村智子58歳だそうであります。世論です。後継指名さすが共産党。独裁23年と言われることが嫌になったか、まだまた20年以上独裁させるつもりか。58歳が20年独裁はちょっと無理かもしんないな。せいぜい10年かな。代表選挙やったのか、独裁者の指名かよ。分かったから早く総括しろ。小池晃はあかんかったか。小池は態度悪すぎ、バカすぎだもんな。小池の発狂、内毛羽祭りが見たい。何人か連れて離党して、ますます小粒になっといですね。分裂して。女性党首の社民党見習ったか。ほぼ全政党で党首選挙やってんのに、こいつらどうなってんの。民主主義を真っ向から否定するのが共産主義だぞ。既存の党員も離れていくだろうね。独裁者の一言で決まるとはさすが民主主義否定の共産主義ですね。こうでなくちゃね。公明党もなあなあでなんとなく決めてたんじゃなかったっけ、選挙やんないで。不破哲三93歳も
出席したですね、コロー会議で決まったみたいであります。なんか村社会だなぁ。七人の侍の長論地にみんな集まってみて、そんな感じが、みたいな話なんですけれどもね。C 和夫、23年独裁者やってましたけれども、まあ、不破鉄道の操り人形だったんですけど、やったことは一貫して共産党を衰退させたと。選挙やるたび議員の数減らしたと、いう感じなんですけどもね。田村智子か、私は、比例の田村じゃなくて、もうちょっと若いね、吉良よし子、選挙で受かってる吉良よし子とか山添かなー思ってましたけれども、まあ、田村が10年やって山添あたりに引き継ぐのかなー。そうすると年齢的にも、あれだわな。あと10年共産党があれば。ですけどね。吉良よし子はちょっと弁が立たないから無理だったんだろうな。ここでいきなり C 和夫から吉良よし子なんてなったら、を若返ったみたいな感じの印象になるんですけれども、不破鉄道がいよいよなんで、C 和夫が次の影の支配者になるのかな。そんでところてんで田村が委員長になると。田村って参議院議員じゃなかった。参議は代表になれんのって一瞬思いましたけれども、公明党山口夏夫も参議院議員だった。宗教団体はどこも似てますね。さてこれで党員減ればいいですけど、女性党首ってことで騙される奴がいると嫌だな。C 和夫は議員も引退するんだろうか、それとも議員は続けて代表だけ引退なんだろうか。あと小池晃がむくれて、事務局長だっけあいつ、小池晃がむくれて五人ばかし引き連れて離党するといいなー、面白いなー。そうするとますます共産党数減っちゃって、そうでなくても令和に食われてるのにねー。滅びといいな。共産党がなくなるのをこの目で見たい。私が生きてるうちになんとか、お願いいたします。東京新聞、アフリカから来た難民申請中の約20人が都内公園で野宿生活、かわいそう。知らねえよそんなの。知らねえよ。世論です。じゃあ東京新聞で養えば、東京新聞本社で保護すれば、憲法は国民を守るためのものなんで、アメリカだってフランスだって同じような扱いだが、泳いできたのか。世の中そんなが甘くありませんよ。本社に連れ帰って移植を与えなさいよ。どういう経緯で日本に来たの。日本にまで来る余裕があって何が難民だよ。国を捨てて勝手に押しかけて甘えたこと言ってんじゃねえ。中国に行けよ、マンションいっぱい余ってるぞ。公園で襲われず暮らせている時点で安全な国と。何しに来たのか謎の連中ですね。この人らを飯の種にしようとする謎のパヨ支援団体に騙されて連れてこられたのかな。パスポート持って飛行機で来てる時点で難民ではない、ただのホームレス。この人ら20人もの外国人のホームレスが数ヶ月も公園で野宿生活って、治安やばいっすね。周辺住民さぞかしい怖いでしょうね。一体都内のどこの公園にいるんだろう。そんなにかわいそうだったらですね、東京新聞が面倒見ろよ、率先して範を示せ。難民認定待ちは滞在できるので難民申請に2年かかる。これが本当に問題だと思う。人員増やしてですね、即日却下しなさいよ。あんたダメ。川口のクルド人解体屋も大概これで滞在してんだからさ。しかしもう落ちても落ちても何回も何回も難民申請して滞在続けて、法改正されてね、難民申請は2回までってなりましたけれども、それでもですね、結果まで2年かかるのが改善されなきゃね、4年はいられるって、4年いられちゃうってことでしょう。選挙の投開票みたく徹夜で即日審査して、もうあんたダメってやすぐ言い渡す。で次の日来て、あんたダメ、はい2回目帰りなさい、こうしてくれって話ですね。共同通信、杉田水脈さんにまた粘着。アイヌ利権っていう動画をツイートした。アイヌ利権の宣伝落ちと、世論です。共同、なんでこんなに発狂してんの、なんくせすごいな。 DNA 検査ではっきりさせよう。杉田さん狙われてんな。共同しか騒いでないんだが、そんだけ主張できるなら DNA 検査で証明できるんだよね。共同はアイヌ利権を守らないとな。杉田さんに粘着して見苦しいったらありゃしない。共同通信、共同が騒げば騒ぐほどですね、アイヌ利権って言葉がの宣伝になっていいですね。記事読んでみましたけれども、めまいがするほど無理やりこじつけ、難癖でした。
レイシズム助長が懸念される利権の話と差別の話、全然別なんですけどね。さすが共謀通信だな。全然違うだろ。利権だって言ってんだろ。差別を語った利権だって言って、差別を助長するって、そりゃねえよ。使ってる日本語が違うんだな、共謀通信と。議員の資質が問われる。共同以外誰もそう思ってないで、どこも報道してませんけどね。現状でも聞いたんですかね。詳しくは知らないが、アイヌ利権について私も詳しくないですけれども、共同が錯乱するほど美味しいんでしょうね。っていう証明ですわね。今日のその他のニュース、岸田総理、2019年に自民党本部で統一教会トップと面談していたことが発覚。本人、誰がいたか承知してない。すっとぼけー。JNN 調査、内閣支持率 28.9% で過去最低。まあ、いろんな調査するとこによって方法違うから、結果が、違うんですけども、時事通信なんかは 21% 出てましたけれども、どこも共通してるのは過去最低を更新、つまり下がり止まらない、海外にばらまきばっかで、日本人のためになるようなこと何にも言ってねえし、物価高対策も不十分で、実質賃金減少、減少って間違っちゃったが止まらないんだから当然ですね。岸田擁護派、海外へのばらまきは外貨準備金だから、他で交換できないドルの再利用だから、で、そんなって元は税金だろ、金に名前書いてあるわけじゃなし、ドルなんかいくらでも使い道あるでしょう、兵器買うとかアメリカから。パーケン裏金事件で検察が安倍派議員と関係者数十人から事情聴取。政治資金の不記載や虚偽記入の罰則は5年以下の禁錮または100万円以下の罰金。知らんかったけど結構重いっすね。初犯でもですね、3年以上の求刑されちゃうと大概猶予つかない実刑になってしまいます。5年は結構重いな。玉木みんみん代表、前原新党の目的は政党助成金しよう、言ってやるなよって話、言っちゃったな。政党助成金額は1月1日の議員数で決まるんで、年末のこの時期に新党作ったってのはまあそうでしょうね。議員が5人だと一体いくらになるんだか、3億ぐらいもらえちゃうのかな。元テレビマン、デビュー29日のこれなんて読むんですか、二次湯って読むんですかが紅白出場決定したでしょ。そうなんだ、29日なんだ。二次湯っていうのも知らねえし、デビュー29日目で紅白決定も知らなかった。韓国グループの売り込み宣伝費用の8割を韓国政府が出している。涙ぐましい人海戦術で再生数を増やしている。ネット知ってた、何を今さら。それでも市場規模300億円のホタテ以下、ホタテ900億円ぐらい輸出してたんだって。 NHK は金さえ積めば出れる番組と NiziU が証明してくれたなど、今年の紅白はジャニーズいないし、韓国枠が史上最大の6枠だしで、まあ最低視聴率更新は固いとこですね。介護業界崩壊中、職員の平均年齢 54.7 歳になってしまいました。求人倍率は15倍、それでも来てくれない、超絶ブラックって知れ渡って、募集の賃金じゃやりたいっていう人いないでしょ、いないだけでしょ。募集側ね、いい加減自分らの提示してる賃金が低すぎるって気がつけよな。こんなんだから崩壊するんですよ。介護ね、年間1000万円出しますって言ったら、たちまち埋まるよ。優秀な人材で。安すぎる給料を提示してっから来てくんねんだよ。15倍になっちゃうんだよ。もう冷徹ですね、数字は。あと内容が、こんな仕事、こんな賃金でやってられるかって、今、ネットですぐに知れ渡るんだからさ、気がつけよ、募集側。というわけで、12月9日、拉致被害者、署名、お手伝いください。29日、忘年会、ご応募ください。メール党員にもなってください。日本改革党、ご支援ください。よろしくお願いいたします。デトックスジャパン。